キッカークリスティアーノ、鋭いボールが来ます。オルンガは今石井とのマッチアップ、大きく曲げてオルンガー、さあ押し込めるか、決まった、押し込んだ最後鎌田のゴール、またしてもセットプレー、1対1同点に追いつきました、鹿島レイソル。いや、オルンガの高さ、よく足出しましたね、最後飛び上がって瀬川もシュートコースを作りました、そうですね、まずはこのオルンガの高さがまず一番ですね、その後ゴール前うまく